はい、8月24日、15時19分、おやつ、もしくは早い晩飯、ラーメンシリーズ、スガキ屋さんの和風豚骨味と冷やし中華の残りの麺を処理します。2種類の違う麺を一緒に入れた2玉分、カロリーオーバー間違いなし、ハム入れて薬味なし。以上、いただきます。